平山城市公園は、多摩丘陵北部の東京都八王子市と日野市にまたがる、東京都立公園である。公園の付近には、東京薬科大学、慶応研修センターや、慶応グランドなど、慶応電鉄の施設が隣接する。平山城市公園は1950年11月23日、東京都立多摩丘陵自然公園に指定され、1967年2月26日に、 浜丘陵北部近郊緑地保全区域に指定され、1980年6月1日に開園した、武蔵七島の一族である平山市の居城があった場所。平山市は、日野市平山の地名の由来ともなっている。平山周辺には、平山基重の館があり、平山城市公園には、見張り所があったとされていることから、公園の名称にもなっている。 公園入り口付近にある基獣神社では、平山基獣を祀っている。1929年から1930年にかけて、京王帝都電鉄により整備された、野縁峠ハイキングコースの中間にある、平山ゴルフ場跡に所在する。500本のソメイヨシノや山桜などが植えられており、桜の名所として知られる。また、くぬぎや、 コナラなどの樹木が多く雑木林となっており、里山の面影を残している。金乱や山ゆりなどの植物も場所によっては見ることができる。稀にではあるが、夏になると、鬼アンマやカブトムシなども見かけることができる。皇太子殿下ご結婚記念樹が植えられている。ありがとうございます。